Hello, Japan. Fuck Japan. 一个中国人最大的侮辱就是被人说是日本人。我长得很像小日子吗？ある中国人 YouTuber は海外で恥ずかしいことがあったら日本語を使って自分を日本人だと紹介しろと言います。我大声说话，他们肯定会说：“哎呀，中国人好没素质，他们老双标了。他们说话可以大声，说别的不可以。”所以，我如果大声说话，我只会讲“バカ野郎”。実際に手で汚い食べ方をして人が変な目で見ると日本語を使う姿を見せます。I'm from Japan. 哦，前辈。こんにちは。哦，こんにちは。没办法，吃相不是很好，不想丢人。よし。Good。こんにちは。こんにちは。Thank you, sir. 啊，真香！哎呀。哇，すごい。 네, 안녕하세요. 한국 사람이에요. 맛있게 드셔보세요. 네, 혼자예요. 나 자판. 네, 짜페. 네, 네. こんにちは。 좋아. 他妈的，这些娘们怎么这么吵，一点素质都没有！马给亚了。シンガポールに旅行に来た中国人男性も美女たちを発見すると韓国人のふりをして下手な韓国語を使います。 비사람이죠. 칸살 골랐습니다. 네? 날람 팔고 뭐요? 네? 진짜 없어? 네? 한국어. 我也是 한국어. 반갑습니다. 맞습니다. 비사람이죠. 칸살 골랐습니다. 네, 반갑습니다. 비사람이죠. 칸살 골랐습니다. 네? 날람 팔고 뭐요? 很漂亮东方明珠谢谢충분했습니다. しかしよりによってこの女性たちは韓国人で結局恥ずかしくなって諦めて帰ります。ある中国人男性は韓国旅行中綺麗なコンビニ店員を見ると日本のお金を渡して自分を日本人だと紹介してナンパしようとしました。你帮我扎开呗。你先来一口。哎呀，哎，しかし国籍が問題ではありませんでした。 Japanese. エジプトに遊びに行った中国人観光客は人が客引きをすると日本人のふりをすれば人がもっと親切にしてくれると日本語を使います。 生まれ育った国を誇りに思い愛する気持ちは誰もが持つべき当たり前の心です。しかし自分の国を愛するのと同じくらい他の文化を尊重し理解する心構えも重要です。ある中国人男性がフランスのホテルで抗議しています。なぜ壁にかかっている世界各国の国旗の中に中国の国旗だけがないのかと詰め寄ります。スタッフが自分にはそんな権限がないと言っても今度は直接国旗を手に入れてきてかけてくれと要求します。 I'm Chinese. Yes. There is the Olympic Games, the flag, right? But you see have the North Korea. China in the Olympics is the number one. Number one, yeah, I know. But there's no flag in here. That's a shame. I know. That's a shame. Yes, I know. This is not my job. Yeah. So I can decorate it. You can't decide for any decoration of the hotel. So the But this is management my, yes, I know. but this is my motherland. You know my Yes, I know. Who have the power to? This is this is the management circle. So yeah, you can call it. This time. Yes, this is Sunday today. This Chinese hotel, It's a Taiwanese. Taiwan hotel. Yeah, it's a Taiwan. 実はこのホテルは台湾企業が所有するホテルでこの事実が彼らをさらに怒らせました。 Sorry, I won't check out. Okay. It's just a booking reservation. You So can't- if you yes, you I can't- can't cancel it. You have to cancel. こんなホテルには泊まれないと当日キャンセルを要求してごねます。しかし世界中どのホテルも当日キャンセルを受け付けるところはありません。 Yeah, you have to cancel it one day before. If you check out now, Yeah. so you have to pay the fees for as a no-show. 結局オンラインに動画を投稿し、ホテルに無数の電話での嫌がらせと実際の訪問抗議は続いて、営業に支障が出るとホテル経営陣がこの男性に会いに来ます。結局すべての国旗を外すと言って騒動は収まりました。この男性はこの動画一つで数十万のフォロワーを獲得し、中国で愛国者と呼ばれて有名になります。このような動画が上がると、世界中の数多くのホテルのうち、中国国旗をかけていないホテルが膨大な抗議を受け、不買運動まで起きます。このように自分たちの国を愛する人も海外に出ると手のひらを返したような態度を取ります。日本人在中国报警，我这公安。日本在中国报警也可以的。你刚让我给日本人让座，我跟你说我不想给日本人让。中国にある延命園という遺跡です。あ
ある日本人カップルがここを訪問しました。照个相，让你往那边走一点点。你再给日本人照相，然后让我再往旁边走一点。我在圆明园这个地方。你给谁让？不是 from Japan 呀？我听你说是你帮我问对呀，日本人。日本人是。ところがここを通りかかった YouTuber が彼らを見ると、写真を撮るガイドの前を遮ります。ガイドは写真を撮っているので横に下げてくださいと笑顔でお願いしましたが、この YouTuber はそうしたくありませんでした。日本人给日本人让座，在圆明园你给谁让步一下？哪个国家的人没有关系的？没有关系吗？我觉得有关系。那你觉得有关系就算了。 I do fucking care。OK， 你他妈作为中国人，你让给日本人让地方，我就不让，懂吗？我他妈就不让。你可以不让，你敢往那边让一点点照个相。你在圆明园，这不是跟你商量吗？这句话你都不应该问，懂吗？在圆明园。那你觉得差不多完事儿就得了？不要不要日本人在中国报警，我这公安。日本在中国报警也可以的。你刚让我给日本人让座，我跟你说我不想给日本人让地方。你他妈作为中国人，你让我给日本人让地方，我就不让，懂吗？我他妈就不让。你可以不让。哎，日本人还拍上我了，日本人拍上我了。 没有强制你，你弄这些事儿没有意思，知道吗？怎么没有意思了？你没有强制，我也没有强制你，对吧？日本人都拍上我了，你不要再把这事闹大了。怎么叫把这事闹大？人家在这儿挑我的事啊！我的客户给你的叫什么很重要日本客户？我不是很重要的，你说这事儿就没有意思了。来，好好保护你的日本客户。这公安可以 call police。你没有意思，你现在叫日本人，你现在叫我们国家的吗？一下，你在你的国家，你说什么？ついには移籍管理人まで呼んで。 カップルがここにいること自体を問題視し始めます。小鬼子让座了，他妈让你不能拍是吧？你们是日本人日本的公司的啊，在这工作的啊。那说白了就是不让进的。那您要说这个也有点，您这是管理处的意见吗？那有点不对吧？因为去年啊，整个大家团队啊，整个一个团队就没让进。人大家该买票买，既然买票的管理处让进来了，您代表管理处的意见。你他妈你日本人进来，你他妈还让中国人让地方？代表管理处代表。 但是你必须要尊重我们这儿，我尊重了。你们还让中国人他们让地方给他们日本人拍东西，我哪里不尊重你们了？真是哪里不尊重你们了？就是他妈不给日本人让座，你没有让你让座，你刚他妈就让我让开，绕有劲吗？真的就是小鬼，有意思没有？赞成，咱们就不说这个了啊。怎么不跟你说？我他妈永远不会给日本人让地方，懂吗？那可以啊。就 fucking understand。他们真的吗？世界中どんな遺跡に行っても私たちが出会える人がいます。しかしなぜ私たちが彼らの遺跡に行くだけで問題になるのでしょうか。中国人観光客が世界中で自分たちの国旗を誇らしげに振って SNS に投稿しました。しかし他の国の国旗を見ると我慢できません。ある韓国人 YouTuber が北朝鮮の白頭山に登って太極旗を振りました。すると中国人ガイドが突然走ってきて国旗を奪い取ります。 조사를 2번 받았어. 조사를 2번 받았는 게 진짜 벌벌 떨어서 진짜로 벌벌 떨어서 조사를 2번 받았는데 이미그레이션에서 1번 받아. 이미그레이션 공안한테 1번 받고 리얼 찐 공안한테 1번 받아. 이미그레이션 공항에 잡혀갔을 때는 나 진짜 존나 무서웠어. 디테일하게 많이 물어. 너의 직업이 뭔지부터 존나 디테일하게 물어. 이게 그리고 번역가들이 다 있어. 진짜로 많이 물어봐. 너 혼자 왔는지 진짜 나 존나 무서웠어. 実は世界中どこに行っても中国国旗を振る観光客を簡単に見ることができますが、他の国旗は中国で許可しない。このようなダブルスタンダードが果たして正しいのでしょうか。